花嫁の皆さん、花ちゃんの時間です。クリスマスで食べたいケーキはショートケーキのミュート、ティラミスのまゆです。ということで今日は女性ゲストにおすすめしたいギフトを予算別にご紹介していきます。ということでここにずらりと商品を並べてみました。前回は男性ゲスト向けのギフトをご紹介しましたが、今回久しぶりに女性向けギフトをご紹介していきます。で、なんでこう予算別にしたかというと、ちょっとここでおさらいなんですが、だいたい引き出物というと友人が3000円ぐらい、上司の方で5000円ぐらい、ご夫婦とか、あとはまあ一家族になると8000円から1万円ぐらいの引き出物をお返しとしてお渡しするという感じになってます。おそらく私の予想だと、商品ももちろんありきなんですけど、金額を見ながらやっぱりアイテムを探すっていう方がちょっと多いんじゃないかなと思って、今回予算別にご紹介させていただきます。今回、まゆさんにまたセレクトしていただいたんですけど、まゆさんも実際に結婚式で、引き出物、引き菓子、縁起物っていう、この3つあるじゃないですか。それっていうのは、特にこう決めずに引き出物とか選んだ感じですか？私は、引き出物を選ぶときに、参列経験の多いゲストも多かったっていうのも一つあったのと、同期とかだとブライダル業界にいた子も多かったので、っていうのもあって、引き出物、引き菓子、縁起物っていう枠にとらわれて送らなくてもいいかなっていう風に思ったんです、うん、なので私は友人だったら3000円分ぐらいのギフト、うん、一般的ですよね、うん、1200円から1500円ぐらい引き菓子、縁起物が1000円っていう大体平均価格だとしたら、その総額の中にアイテムを当てはめてった感じです。3つをそれぞれ選ぶんじゃなくて、なんとなくその人に合うかなって思うものを、そう、姉さんがセレクトして予算に合わせて選んだっていう感じ。そうなんです。友人だったら大体5500円から、まあ6000円っていう予算の中で、このお菓子とかこの縁起物がぴったりだなっていうのがあればピックしましたし、そうじゃなかったらそういうのは選ばなかったです、っていう風な感じなので、もし皆さんもちょっとこう引き出物の選び方とか、どんなスタイルでやるか悩んでる方がもしいらしたら、これも一つの参考になったらいいなって思うんですけど、ちゃんと3品をちょっとかっちりやりたいんですっていう場合は3品選んでいくのがいいと思うので、その両方の選び方で商品をご紹介していきます。毎回みんな私がタオルを勧めると思ってますよね。思ってる人、いいねボタンを押してください。私は今日もじゃタオルからお勧めします。こちらのタオルですね、ちゃんと今治のシールがついてる。ついてますね。このセットで、こちらが3630円。2つセットで。2つセットで。で、なった時には、じゃあ600円ちょっとオーバーしちゃったなと思ったら、ここは逆に引き菓子とかで調節すればいいんじゃないでしょうか。私だったら、これに、この石鹸とかつけたらいい。495円の石鹸を合わせて、それに1000円ぐらいの引き菓子か縁起物をつけちゃうっていう、食べられるフルーツティーですね。これはポップアップでも大大大人気。こういうセットとかでおしゃれです。送っても素敵じゃないですか。引き出物でちょっと金額超えちゃうなと思ったら、3品あるうちの他のもので調節できたりする。そうなのっていう考えは新しいと思いませんか。これは私新定番にしたいなと思ってます。そんなにカチカチ考えてたら大変だもん。大変ですね。一人ずつ、ゲストに合わせてそれ考えるの。そうなの。コーディならでは。コーディならね、こうやって組み合わせられるから。ジュースはすっごくおすすめしたいです。この美味しいジュース。なくなっちゃうけど、確実に美味しいものをお送りするっていう。ジュース嫌いな方いるよね。いないね。もしかしたらいます。これ一個だけネックは飲み物は重い。重いんです。本当に重いんです。そしたら皆さん、引き出物宅配がおすすめですよね。重いけど送りたいってなったら、もう宅配にするのが一番いいですし、これは軽くて持って帰れるだったら、お席につけてもいいですし、今って本当に選択が自由。これはお家に送りましょう。はい、これはもう絶対送った方がいい。これがフルーツのこのジュースは3780円なので、ご友人だったら、まあ、プラスあと1500円ぐらいの何かをお付けするっていうのがいいんじゃないですか。例えばこれをこのカップで飲んでねとか、新作です。鼻がついて、鼻というか、持ち手が可愛いです。
これは正直好みは分かれるかなと思ってます。私はでもこの色は今トレンドカラーです、はい、別光っぽいね、うん、何かグラスとかとドリンクをセットにするとちょうど良かったりしない、うんうん、金額的にはちょうど良さそうです。そう、これは単品で買えるのが嬉しいところで、2人暮らしとは限らない、うん、で4人暮らしの人に2人ペアっていうのも微妙だから、もうマイカップとして使ってもらいたいと思ってこれを選んだ時に1397円じゃちょっと足りないなってなるじゃないですか、うん、ってなったらこの他の私はおすすめは蜂蜜とか、自分で買うのはちょっとやっぱり高価だし、うん、ちょっといい蜂蜜、真ん中ハニーですよ、うん、真ん中ハニーとはここにあります。このスイートハニーセットが2052円で、あとはちょうどいい感じになって、うんうん、さらに私のおすすめは縁起物でこのお紅茶、マーメイドシリーズのインペリアルホワイトです。このねお紅茶とっても高価なんですよ、うん、商品写真で見ると大きく見えるけど実際は結構ちっちゃい。そうなんです、うん、これがねやっぱりあるからボディサロンに来ていただきたいんですよ、うんうん、私たちも実は実物を見たことがない商品っていうのはコーディのアイテムではいくつかあって、はい、実際にこうやっぱり取り寄せたりとか、うん、サロンに展示されてるのを見て、写真だとこれくらいあると思っていたものが、うんうん、実はこのくらいだったんだなっていうのを気づくんですよ、うん、そういうの大事だよね。このセットとかの色味も統一されて、うん、おしゃれな結婚式来たなって感じしますね。え、こちらのパックリゴス、これ全部一つ一つ手で塗ってる、うん、色合いが違うんですね。これが約6000円とかなので、うん、これにしっかり引き菓子をつけようっていうので、うん、この金沢の私も選んだ金のカステラ、これちょっと写真だとこんな感じ、金箔がすごい綺麗に塗られているカステラなので、これとこれとかだと本当にしっかりとした、うん、本当ですね。どんなゲストにも送れそうな、うん、いや本当に本当にですし、うん、単品にしっかりこう高価なものになるので、うん、無理に縁起物とかをつけなくても、うん、こういう形でお送りするっていうのもとっても素敵です、うん、あとは少し予算を下げたらこの醤油差しのおすすめです、うん、ザーの素敵、これいいですね、うん、形とかもシンプルなので絶対垂れないんですよ、うん、一滴も。こちらのビーガンローラー、美容アイテムとかもどうですか。さっきはちょっとカチッとしたものなんですけど、これは4180円なので、普段いつもいつも食事をご馳走してくれるチームの先輩とか、あとはサークルの先輩でもう一番お世話になった方とか、そういった方とかにお送りしたりするのもあれ気持ちいいよね。気持ちいいです。天然石なので。自分では買うときに贅沢品かなと思って買うのをやめちゃう可能性があるもの。これは絶対いいと思う。足のむくみとかも、ね。あ、いいですね。例えばこれだったら美容つながり、さっきの食べれるお紅茶とかセットにするの、テーマをデトックスにしていいと思います、うん、美容的な方とかすごい刺さりそうにします、ね、これとかも入浴剤とかを一緒に例えばつけて、いつもお仕事頑張ってるのお疲れ様という気持ちを込めている癒しのセットにしてもいいかなと思います。この子はですね、タンポセットのやつもあるので、こういうのにしてもいいよね。いいです。それとタオルとかやるとお風呂セットみたいな感じ、いいですね。優雅なお風呂が楽しみです、ね、過ごせそうな感じするよね、うん、上司の方とか女性だとご親族でおばあちゃんとおばが一緒に住んでるとか、女社長とか、女社長女社長さんとかね、主賓の方とかに、まあ、お送りするというもので、さっきの送りもおすすめなんですけど、もうちょっとこうカジュアルな感じのものを送りたいという場合は、こちらのケメックスのコーヒーのこのドリッパーはとってもおすすめです。結構高価なんです。こういうのでも私持ってないから、あると便利。え、とっても便利ですし、ケメックスっていうのはアメリカのヴィンテージのガラスとかを取り扱ってる専門のショップになっていて、ご存知の方は絶対知ってる安心のブランドになります。そんなケメックスと合わせて釜豆ブレンド、コーヒーのお豆とかいいですね、お渡しするのもいいですし、ボディ見ていただくとお粉の違うあの商品とかもあったりするので、そういったものを合わせてお送りしたりするとすごくこうテーマがいいですね、統一されてて、統一されてたりしておすすめです。もし結構お酒が好きとか陶器がお好きな場合は、これと金のカステラをつけてプラス縁起物とかをお付けしたりして、かつお節とかね、お醤油とかお付けしたりすると金額のバランスも取れるかなという感じですね。まゆさんって結婚式された時にゲスト一人一人に違う引き出物とかギフトをお渡ししたんですか。あ、一人一人だと大変なのと、なんかの会話の時に私違うのもらったってこう仲のいい子だとなっちゃうと あれだなと思ったのはあったので、ある程度グループを分けました、うん、親族でも母方洋風、父方は和風、うん、あとはも
友達とか、あと同期の、メンズとかっていう感じで分けました。大枠はざっくりと同じっていう。そう、ざっくりと一緒だなんだけど、例えば、まだ実家に暮らしてるとか、一人暮らししてる子とか、まあ、結婚してる子とか、その子の生活によっても、あげて使わないものとかもあったりすると思うので、そこはちょっと考えたりしながら送り分けしました。例えば、なんかこう、もう一人暮らしの独身メンズとかだと、単独グラスとコースターとか、ブランニューデーセットとか、そうだね、コーディのっていう風にして、こう、組み合わせたりしました。例えば円卓とかあるじゃないですか、そういう場合とかは、ゲストごとに分けるってよりかは、この人たちで同じとかの方がいい、円ごとに、あ、うん、そういうふうには言われてたりするね、完全に袋が閉じるような感じのものだったりなんだけど、引き出物パックってあんまり閉じることはない、開いてることの方が多いので、もしお隣を見た時に基本的に引き出物のバッグの中でこうちょっと見える状態で置いてあるので、違うのかなってならないように同じ風にした方がいいと思う、言われてたりしますし、私もそう仕切られた時は説明してたんですけど、まあ、今だいぶカジュアルに、式場の形式にもよりますけど、ただ、まあ、一つ言えるのは、引き出物選び結構大変だったので、あんまり分けすぎなくてもいい気がします。確かに一人ずつこう選んでやってたら結構大変、いや大変大変、自分も分かんなくなっちゃうし、何を何個発注しなきゃいけないのかが混乱してきちゃうので、大枠今みたいにグループを分けた中で変化をちょっとつけてくでいいと思います。今回は女性向けギフトということで、コーディのサイト上にあるほんの一部をご紹介しました。ただ今回この動画でご紹介したものは全部コーディサロンに置いてあるものなので、もし時間がある方はぜひこのため池さんのまでお越しいただければと思います。皆さんの引き出物選びが少しでも楽しくなりますように。はい、なりますように。ということで、今日は女性ゲスト向けの引き出物を予算別にご紹介していきました。本日もご視聴いただきありがとうございました。はなちゃんでは結婚式に関する情報を配信しております。少しでもいいなと思ったらチャンネル登録といいねボタンをお願いします。また、コーディのインスタグラムでも情報発信をしておりますので、合わせてチェックしてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。